ポーランドの民族衣装とはポーランドで、祭礼や民族舞踊の際に身につけられる、地域独自の特色を残した衣服である。東西ヨーロッパの中継点にして、古くから栄えた多民族国家であった歴史を物語るように、他国からの影響を強く受け時代ごと、地域ごとの変遷や菜が大きい。現在広く知られる民族衣装は、周辺国の圧力の高まりに対する民族意識と、 工場生産が広まる19世紀に完成されたものである。特に、小ポーランドと大ポーランド地方の男性服は、古州シ,シコの乱やプロイセンなどのドイツ化政策への放棄のシンボルであり、軍服に転用されていた歴史がある。女性服の繊細な刺繍のボディスや色鮮やかなスカートとエプロン、男性服のトルコなどの影響を受けたファッショナブルな街灯や、 飾り豊かな帽子などが有名。バルト海に面するポメラニアは、カシュップ人が多く居住し、漁業で生計を立てていた、地方である。魚油や松ヤニを染み込ませた桃まである長靴と、防寒性に優れた毛皮のフードは、漁師の服の名残であり、ここで採れた、魚介類はオランダなどで干物として加工して売られた。女性は、天のブラウスに青いウールのスカートと、質素な格好であったが、 修道女たちから伝えられた報復のように、禁止入りの肉厚刺しを施した小さなビロードの布を頭に飾っていた。土産物として売られる、カシュプッシュ以外の民族衣装はほとんど現在に残らず、地方合唱団などにわずかに再現の試みが見られるのみである。ポーランド有数の国葬地帯であり、かつては特色ある美しい民族衣装が見られたが、 今は地方が首相団などに痕跡を残すのみである。大ポーランドの服飾で特筆すべきは、ポスナン地方一帯で着用された、シャモトゥーイ衣装である。現在シャモトゥーイ村周辺の祭礼に用いられる。この衣装は、大ポーランド地方がプロイセンに領有された、祭の民族の象徴として着用された。花や鳥の羽を飾った黒いフェルト帽、蝶ズボン、革のブーツ、赤いウールのジャケット、 袖がない黒いウールの街灯は膝までの長さがあり、舞踏や祭礼の衣装では白シャツの襟元に華やかなスカーフを飾り、襟や左右に並んだ真鍮のボタンのボタンホールを赤糸でかがっており、赤と黒の対比が凛々しくも美しい。女性は白糸シュを施した白いチュール布のボンネット、ボディス、くるぶしまであるスカート、黒い紐締めのタンブーツ、 青や水色の裾に刺繍をしたエプロンという清楚な印象の衣装である。ボンネットは既婚の婦人のものは耳を覆うほどだが、祭日の身に未婚女性がつけるものは小ぶりである。祭日には黒いビロードのボディスも着られた。ポーランドのでも歴史が古く早くから開けた地域で、やはり農業が盛んであった。衣装は豪華で重厚である。豊かな農園主が多いクヤビでは、リボンや、 飾りピンなどで飾られたシルクハットや若者はロガティフカという灰色か黒のアストラカンで縁取りをした紺色のウールの帽子をかぶったスクマナというやや細身のケープのついた毛皮のコートが好まれた結婚式では腰を絞り背にリアザーを入れた袖のない紺の街灯が着られた白いシャツの上のジャケットとともぎれの蝶ズボンはウール製腰には ふさのある毛糸の飾り帯を巻き、革靴を履いた。祭りの日には高いかかとのプリーツをつけた革のブーツを履いたが、このつま先には金色のスパンコールが飾られていた。既婚夫人は白糸刺繍を施したチュール布の白いボンネットを付け絹のスカーフで頭に留めている。襟元をフリルのようにした白いブラウスに、エプロンはピンクや赤で白い糸で裾に刺繍をし、 くるぶしまであるドンスのたっぷりとしたスカートを履いた。スカートの色は青か緑かシンクが好まれた。縁を禁止でかがった黒い毛皮のケープ付き上着は裕福な既婚夫人が好んできたものでウエストを絞って裾をギャザーで広げてある。未婚の娘たちは青系のやはりウエストを絞って裾ソギャザーで少し広げたボディスを着た。冬には トルコ模様のついた大盤のショールを着た。祭日には十字架やイエスの姿を彫ったメダルなどを、下げたサンゴや、琥珀のビーズを連ねたネックレスを何連かかけた。シレジア・シュレジエンとも呼ばれる山勝ちの地方。南東部は工業地帯でもある。かつての首都クラクフを中心に発展した南部の地帯。ポーランドの民族衣装ではこの地方のものが最も有名。 他の地方でも、ここの民族衣装が着られることが多い。マゾビアとも呼ばれる、現在の首都アルシャワを抱える一体。かつてはそれほど栄えてはいなかった、女子服の鮮やかな島模様が有名。ありがとうございます。